華教員とムンドゥールのコンビだと。距離を置かずにガンガン攻めるぞ。無理だな。お前たちは近寄ることもできない。狙い撃ちにしてくれるわ。オープンだけ。よかれよ。
遠距離スタンドコンビがこれほどまでとは。近寄っちまえば問題はない。やはりだが、あのお方のために捧げ、この場は一時引かせてもらうぞ。さらばだ、ジョースターども。クソ、逃げ。いや、華教員は捕まえたぜ。ムンドゥールのことは後回しだ。華教員をハーミットパープルで調べてみよう。待ちな。また新しいのが出てきやがった。誰だてめえは。おめえはさっき空港で会った。ジョセフのじいさんよ。これはあんたの力じゃどうにもならねえ。俺に任せてもらおうか。この聖なる遺体の力でよ、あんたらの仲間を元に戻す。なんじゃと。聖なる遺ここは城太郎。それにジョースターさん、ポルナレフ。華教員、正気に戻ったのか。そうだ、ディオ、ディオの能力。落ち着くんじゃ華教員。ディオとの戦いはもう終わっておる。あんた何者じゃ。なぜわしの名を知っておる。今華教員に何をしたんじゃ。一体何が起きてるんじゃ。待て、待ちな。あんたも落ち着けって。ああ、自己紹介が遅れちまったな。俺の名はロバート・イー・オースピードワゴン。あんたたちに頼みがあってここまで来た。スピードワゴンだと。そりゃスピードワゴン財団の創設者の名前だろうが。分かったぞ。てめえ新手のたかりだな。
いや、違うぞ、ポルナレフ。なんて、昔見たスピードワゴンの若い頃の写真と同じ顔じゃ。俺の顔を知ってるのか。なら話が早くて助かるぜ。こいつは聖なる遺体と呼ばれてるものだ。聖なる遺体？わかりやすく言や、大昔に死んだ偉い人のミイラってことだよ。俺はこの聖なる遺体に導かれて様々な時代を渡り歩いてきた。今世界にはとんでもねえほど巨大な危機が迫っていて、その影響で異変がそこら中で発生してる。そこの華教院ってあんちゃんみたいにな。つまり本来死んだはずの華教院やアブドゥルたちが異変のせいで蘇ったというのか。構いません、ジョースターさん。僕の記憶はリオの攻撃を食らってタンクに叩きつけられた後途絶えてしまっている。それがなぜジョースターさんたちを襲ったのか、僕も本当のことを知りたい。華教員、お前さっきあのお方とか言っていたが、それがスピードワゴンの言う危機ってやつなのか。わからない、何も覚えていない。それであんたの頼みとは。単刀直入に言う、聖なる遺体を集めるのに協力してくれ。聖なる遺体は全部で9個の。遺体には不思議なパワーがあるが、あと8個集めると1人分の遺体となって真のパワーを発揮するんだ。そうすれば全ての異変を鎮め、危機を撃退できるはずだ。多分実は俺にもよくわからねえんだ。遺体を持つようになってから耳元でささやく声が聞こえるようになってよ、その声に導かれて俺はここまで来たんだぜ。おいおいおい、こいつ大丈夫かよ。まあ待て、一通り聞こうじゃないか。俺が元いた時代はよ、異変のせいでめちゃくちゃになっちまったけど、俺だけじゃ何もできねえ。この聖なる遺体はあんたたちと出会うように俺をここまで導いた。つまりあんたたちはこの世界に訪れつつある危機に対抗する力を持ってるってことなんだ。多分あの女突拍子もねえって思うだろうがよ、頼む、俺と一緒に来て戦ってくれ。シュールよの。散々奇妙な冒険をしてきたつもりだったが、今度のはまた一段とおかしな話やわい。みんなどう思う？やれやれ、とんでもなくイカれた話だな。俺はあの男の言うことが全く理解できねえし信用できねえ。しかしよ、華教院を戻してくれたことは確かなんだよな。僕は信じます。もちろん信じざるを得ません。アブドゥルやイギー、ウンドゥールたちが襲ってきたのも紛れもない事実。よし、いいじゃろ、スピードワゴンのじいさん。というのも変じゃな。ああ、スピードワゴン、ありがてえ、助かるぜ。なんじ、これは聖なる遺体が共鳴してるんだ。近くにも。何？
やはりこの近くに遺体があるみてえだ。手分けして探してくれ。なんだい？完全に治すのは自分の治癒力。オーケジョー太郎、相変わらずそんな服着て暑くないのか。参ったな。僕のことを覚えていないみたいだ。その前髪が気に入らねえんだよ。前髪が。オープンだゲーム。
しないよ。お前相撲好きか。特に土俵際の駆け引きは手に汗握れるよな。ええ大好きですよ。だけど殴るのは反則ですね。はい、やりやがったな。まだ負けが決まったわけじゃない。てめえしばらくここに隠れてる。まだ大丈夫だ。つらいな。汚ねえな。まだ大丈夫だ。まだ負けが決まったわけじゃない。何が起こったのだ。暑さで音を上げたかな。その前髪にガムくっつけてやるぜ。上達、ま、オープンだけスーパーフフフフ
けが決まったわけじゃない。二人で行くぞ。頼もしいな。二人で行くぜ。君に任せる。逃がさんぞ。逃がさんぞ。まだ戦える。逃がさんぞ。空中で溶かすクロスパイスラッシュ。行きますよ。逃がしはしないよ。お前相撲好きか。特に土俵際の駆け引きは手に汗握るよな。ええ大好きですよ。だけど殴るのは反則ですね。くそ。援護しよう。暑さで音を上げたか。